自分が主人公のいいシーンが撮れてると思ってるかもしれないけど、1ミクロンも感情動いてないから嘘つけ、どの口が言ってんだお前バカだが超つまんねえんだけど言ったじゃん俺言ったじゃん最悪の逃げられ方だけは避けてくれよっつって。いっち山チャンネルのお時間ですちょっとすいません、タイトルコールも忘れてましたよ、イラつきで。俺ね、前回の山チャンネルで言ったんですよね、まあ、小室さんが今週出るっていうことで、で出る上にあたってね、先週出る前にもう一回高之とね喋っておきたいことがあるって振ってた時に僕は思ったんです。その気にさせちゃいけないからわざと冷たく当たってたんですっていうことを言う機会があったら俺は言いましたよね。それはカメラに撮るなと流すな、あんなもんは最悪だ、思った通りの小物だったわ。あんなんで逃げられるのが一番ダメ、そう思ってる。で俺はまだどうなってるか分かんないけど、この山チャンネルを撮った後この番組の偉い人にあそこのカットを願い出るYouTube を見て、本編を見て、俺が勝ったか小室が勝ったか、それは皆さん目でチェックしてほしい。ああ俺は分かってる、多分俺が負けるで、翔平さんもういきなり軽井沢駅でお花を持ってお出迎えね、その時どう思ったかっていうね、はね、はい、昔仕事した人が、植物を持ってきた、これしか持ってません、ね、そういうやり方があってね、そこからね、その家に帰らずにスノボに行くというね、あそっかスノボそんな好きなのかなと思ったら、ボードじゃねえしスキーだし全然滑れてねえしっていうですね、一体なぜここをチョイスしたんだろう。でもまあ聞けばね、小室さんが唯一笑ってくれるところだったからっていうね、スノーボードの時は笑う、でも、ね、もうこれも最後だからね、ニッコニコやってましたけどね、そりゃそうですよ、皆さんもね、自分がね、あの刑務所に入ってると思ったらね、出所前の日ですから、それは楽しいですよね、そこからね、本当に何の感情の移動も起きない、感情が私本当にフラットでしたね。そこからの卒業パーティーですか、僕のこう心がシャッターをダンと閉じたことによって、6つぐらいの影が何か動いてるぐらいしか見えませんでしたなんかだからずっとバーバパパが喋ってるみたいなあのそんな状態のがずっと映ってましたね。だからそれ本当に何の、むしろ、こんなことね一生懸命作ったスタッフさんの前で言っちゃいけないセリフですよ。俺言いましたね、長えなっつって長え長え、本当にこれも俺後で相談する、あのシーンなくていいんじゃないかっつってナレーションだったら俺撮るよっつって一応ナレーションもねいろいろやってますから、私なんか一応ありがたいことでナレーターなんてことをやらせてもらってますから、それ全然 もう手弁当で行きましてね、そこで、ということで小室さんは卒業と相になりました翌朝、これ確かにこのナレーションはいつでも撮りに行きますんでね、やらせていただければなと思いますけどもね。やっぱでもとはいえね、その中でも築き上げた友情とかあったわけでしょね、友情、つーちゃん翼ちゃんとね、本当に親友ってああいう風にできるんでしょうね、うん、で翌日ね、小室さんがね家を出る時言うんですよ、翼ちゃんが見送れないっつって、悲しいけど見送れないっつって泣きながら、何があんだよ翼ちゃんと思ったらSKE の握手会だったずいぶん太い絆作ってたもんですねっつって、まあ、それだけ SKE がすごいって話なんですけどね、でまあ、これが卒業されて、まあ、芸能界に行かれて、まあいいんですけども、大体私テラスハウスのメンバーとですね、結構皆さんよりも会う機会が多いんですよ。っていうのも私ファッションショーの MC みたいなのでやってましてね、そこに結構ですね来られるんです。でそこで怖いのがね、なんかこうノリ半分ぐらいでそのマネージャーさんあたりがねトントンなんて楽屋来て「はい」なんてあげたらかって出てきてね、あどうも小室ですなんて言って、おいしくじってもあたりですなんて言って言う感じで、横でこうそ外側見ながらこうやってみたいな、でほらお前挨拶しろ、おいしくしてもらったんだから山里さんになんて、いいですよ全然仕事なんでっていうこんな感じになると思いますけどね、うん、そういうのもあると思いますけどね。でもまあちょっと戦友がいなくなったというかね、うん、お互いなんか本当に熱い戦いできたなって俺思ってます
でもみんなね泣いてましたよ、小室さんがね出てくっつって、アミロスなんて言葉も生まれてね、でかわいそうに翔平さんなんかもう創作活動もままならない、悲しくて、そこにね鳴り響くインターホンの音ピンポーン、タイミング的に新メンバーかな、まあでもダメだ気持ち切り替えらんねえ、今そういう空気出しますよね、そういう気です、はい、新メンバーです、やっぱ新メンバーだ、でも網の穴埋めれるかな、ガチャ埋まったって言うてもうテトリスで4本の棒きたみたいなバコーン、いやーようこそだっつってね、あの件あのね店長が良かったんですよ、そしてねもう完璧なね女の子、グラビアアイドルの方ですからね、お胸なんかもやっぱ自分の武器が分かってらっしゃるね、あのお胸を持ってあのタイトなニットを着る、あれは素晴らしい、童貞殺しですもんね職業ね、あれは絶対あの服っていうのは、その方が来ましたからね、いやこのグラビアアイドルの方ですね、もう立ち居振る舞いが小室さんが綺麗な振りになってですね、まあむちゃくちゃご機嫌なテンションでやってくれて、もう男たちをこう喜ばせまくってるわけですよ、それによってね皆さんなんていい子が入ってきたんだっていう、なんかこう小室さんからのギャップでむちゃくちゃいい子に見えてますけど、僕ねそこのねところどころにねなんかこの子の闇を感じてるんですよね、僕はねここは多分みんなといるときはとあの喋れないですけど、ここではね一個一個解きほぐしていこうかなと思ってるんですけど、久しぶりに皆さん来ましたよ、とてつもない野心を持ったグラビアアイドルがこのね野心を持ったグラビアアイドルってのはすごいですよ、こっからなりふり構わずやってきますからね、いやそしてね、入居の理由が幸せな恋を探しに来た、ここもいいじゃないですか、違う違う、幸せな恋を探しに来た人をやって仕事を求めてきたというですねそういうのいいんですいいんです、好きなタイプ裏切らない人、多分そうでしょうね、プロデューサーここまでやったら仕事くれるって言ったじゃないですかそんな感じなんでしょうかね、しかも何が一番いいってね、恋人いない歴というのはね半年いない、なんと半年前付き合ってたんだってこと、それが初恋だったって、これちょっとトゥーマッチトゥーマッチいいじゃないね、これはねちょっと今回はね、まゆ様これちょっと期待大ですね、でさらにこれから最高ですよね、男性陣お風呂シーン、いいお風呂シーンなんですよね、ニットカーッと乗れた時にねノーブラだったんですよ、あれでお風呂シーンなんかも結構いろんな角度から撮ってらっしゃいますからね、あれはいいですよ、これは本当に楽しみができましたね、驚きましたけども、やっぱグラビアやってるということでね、翔平さんとしおんさんがね携帯であの画像を検索して指でこうおっぱいをこう広げて、あれって僕よく知らないですから、あれってもう B ってことですよねやっぱでも そこまでもうですね、男たちはもう、もうおかしくなってるわけですから、さあこっからどうなっていくのかと、ちょっとね、まゆ様がちょっとしおんがいいなみたいになってるんですよ、でそこでも私ね、まゆ様のねこの今完璧に振る舞ってるいい女の子、こうわあこういう子がいいな、こんな子男って好きだなってこう完璧に言ってるんですけど、ところどころね皆さんも注目して、まゆ様ねところどころね、あの本性がねこぼれるんですよ、今週は一つ見つけました、それはですね、まゆ様がシオンに一目惚れしたかななんてセイナと飲んでる時に言ってる時にですね、翼を傷つけたくないって言ったんです、このセリフ皆さんね意外とね見落としがちですけども、結構上から言ってますよ私が本気出しちゃうとあの子が傷つく結果になるからそういうのがチラッチラ出るんです、私ねそういうのを探してきたいと思います、来週以降ですけど、うん、そういう楽しみに変わりました、でもやっぱり明るい子が入るのはいいねということでございましてね、今日はこれをもってですね、戦友、小室さんへの、なんていうんですかね、花向けの言葉とさせていただきます、またどこかで会いましょうね、お互い無視すると思いますけどさよなら